したがってトリプルクラウンというのはですね、3割30本30盗塁、今のところホームランが21、盗塁が21、多分に可能性を秘めているんですが、残りあとホークス今日含めて48試合。ランナーがスタートを切りました。田村ボールを送ってタッチアウト。本田の盗塁を刺してワンアウトランナーなくなりました。田村の送球が一瞬高いかなと思ったんですが、ちょうどランナーが走ってくる方向でした。田村のスローイング、要するにフットワーク速くなりましたね。なるほどね、いいところにボールを送りましたね。本田の足を持ってさえ結局は楽々盗塁へ失敗アウトで、これから4球目カーブです。センター前のヒット。